遅れてるんだけどさ、もうみんなバス乗っちゃって、バス出発するから。っていうか誰か遅れてんの？遅れ崎くん。遅れ崎か。でも出発していいの？もうしょうがない。しょうがないし、遅れ崎ママから連絡あったから、なるほどね。うちの息子を車で送っていきますからって。マジか。サービスエリアでは合流するように急ぎますからって。で、それでバスはね、高速道路に乗ってまいりまして、サービスエリアまであと1時間くらいで、到着いたします。ねえ先生、あれ前見て。何前って？あれってさ、遅れ崎じゃね？見て、手振ってる。間違いないな。あれ、遅れ崎だな。いいから前向けよ。なんでちょっと楽しそうなんだよ。現在バスはね、遅れ崎ファミリーに追いつきまして、並走状態でございます。遅れ崎、飛べ！バスに乗り移れ！いや、あんた、ポリスストーリー、香港国際警察の時のジャッキー・チェンか。その傘持ってるならまだしも、無理に決まってるでしょうよ。はい、現在ね、遅れ崎ママは真剣な眼差しでハンドルを握っております。本来はね、遅れ崎ママ今日会社だったんですけれども、会社の方に一報を入れまして、息子を送るために遅れますということでね、急いでおります。真剣そのものでございます。サービスエリアでね、遅れ崎君と合流するので、席開けておいてね。シャー先着いた。カット。カッターじゃないわよ。それよりもお母さんにちゃんとお礼言いなさいよ。